皆さん、こんにちは。テシレ、チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして CJ に関する1週間のニュースをお送りします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はアンドラプラデー州での豪雨の影響を憂慮しました。ダライラマ法王は自身の心身の健康のために思いやりの心を養うことと語りました。中国政府がチベット人共産党員の宗教活動を厳しく制限されました。ペンバツリン出席大臣がインド北部のチベット人居住区の視察に出発しました。中国政府がイタリアの議員や政治家を取り組むために新しいチベットの宣伝を組織的に行ってたと判明しました。リトアニアが北京冬季オリンピックのボイコットを呼びかけました。ノルジンドマ大臣は永谷元氏の国際人権問題担当補佐官就任に祝意を表しました。オーストラリアの国会議員オレン・エンシュチ氏がノルジンドマ大臣に祝意を表しました。チベット政策研究所 TBI がチベットの著名な歴史上の人物に関するシンポジウムを開催しました。CTA は女性と少女に対する暴力撤廃のために国際デーを開催しました。ナムギャル・チョルプ博士がチベット事務所ワシントン DC の次期代表に就任されました。アンドラプラデシュの複数の地域では豪雨による大規模な洪水被害が発生し、ダライラマ法王は同州の首相と人々に深い哀悼の意を表しました。またダライラマ法王は連帯の印としては救援救助活動のための寄付を行いました。先々週、南インドの各地は豪雨による浸水し、アンドラプラデシュとタミルナド州では洪水になりました。モンスーンの猛威により40人以上が亡くなり、数名がいまだに行方不明となっています。ダライラマ法王は信仰の有無にかかわらず思いやりの心を育むことの大切さについて述べました。思いやりの心を育むことは宗教的な問題ではなく、個人の心身の健康に関することであると述べました。We really need, whether believe religion or not, we really need warm-heartedness. In education, we should include about warm-heartedness. 法王は11月24日水曜日、ブラジルの NGO であるプラスアンテナからの依頼では、新しいミレニアムにおける心の教育というテーマで講演を行い、現代の教育システムに思いやりの心の教育を取り入れることの意義を述べられました。情報筋によりますと、中国政府はチベットのアムド地方チョロにいるすべてのチベット人共産党員と幹部に対しては宗教活動を厳しく禁止しているとのことです。この禁止令はすべての党員に自宅での宗教活動の自粛を求めており、個人の宗教的な祭壇や神棚の処分を余儀なくされています。この命令に従わない場合は政府の仕事を解雇され、政府からの給付金や補助金を受け取ることができないなど基本的な権利を剥奪されることになります。チベットの人々はこの政策が大規模に拡大することを恐れているそうです。中国政府は2021年4月22日、チベット自治区の共産党員のための高度規範を導入し、党員が講師とともに宗教活動を行うことを禁止しています。中央チベット政権のペンバツリン出席大臣は11月25日木曜日ダラムサラを出発して
13日間の日程では、デリー、デラドンのチベット人居住区、ヒマチャルプラデシュ、ソーランのシルモール地区、ボンチベット人居住区などを訪問しました。イタリアにおける中国共産党の影響下にある機関とその活動に関する最新の研究によりますと、イタリアの議員や政治家を取り組むための北京の活動の中でも、特に新しいチベットの宣伝が重点的に行われていることが明らかになりました。シノプシスとイタリアを拠点とする法の支配のためのグループ委員会 GCRL が共同で発表した研究書のタイトル、メインストリームのハイジャック、イタリアの議会や地域政治における中国共産党の影響力を持つ機関とその活動では、中国共産党の主要な活動機関の概要を紹介しています。中国共産党国際連絡部、中国対外友好協会、中国国際貿易促進委員会、さらには党のプロパガンダ組織、統一戦線の体制、諜報機関と連携した戦線などが、イタリアの国会議員、政党、官僚、シンクタンクやメディアの主流派の声を取り込むための活動などについてです。この研究では、中国共産党が政治家、ロビースト、コンサルタントなどを使って営業力を発揮し、全体主義的な支配とグローバル展開を常態化させようとしていると説明しています。リトアニア議会の計17名の議員グループは、先々週発表した英語とリトアニア語の共同書簡の中では、中国によるウイグル人やチベット国内のチベット人に対する人権侵害や攻撃、香港や台湾に対する攻撃的な行動に深い懸念を表しました。議員たちは国民としての立場を示し、権威主義的な政権が演出するショーの操り人形として使用されるようなイベントである冬季北京オリンピックをボイコットするよう、リトアニア政府、政治家、アスリートに対して求めてました。情報国際関係省のノルジンドマ大臣は、日本のフミオ岸田首相が国際人権問題担当の首相補佐官としては、元防衛大臣で国会議員として長いキャリアのある永谷元氏を起用したことに祝意を表明しました。オーストラリアのチベットのための全制度議会グループの共同議長であるオーレン・エンシュチ氏は、ノルジンドルマ氏が CGA の情報国際関係省大臣に就任したことを祝福しました。先週土曜日、ダラムサラのサラ高等チベット学大学にて、チベットの著名な歴史上の人物に関するシンポジウムが初めて開催されました。CGA のチベット政策研究所 TBI が主催したこの会合には、多くのチベット研究者、歴史学者、作家などが参加しました。TBI のダワツリン所長は、この会議の意義について、チベット国内では中国政府の圧政がチベット人のアイデンティティを脅かし続けている状況下において、チベット人にとってはチベットの歴史を特に学ぶことはますます重要になっていますと述べました。11月25日木曜日、CGA は女性と少女に対する暴力撤廃のためのインターナショナルデーを迎えました。ペンパチン主席大臣は集会で演説し、CGA の内閣はチベット人コミュニティでのジェンダーに基づく暴力の蔓延を深刻な問題だとされていると述べました。ジェンダーに基づく暴力のほとんどは密室で行われ、オープンに議論されることがないため、その蔓延状況を見極めることは一層困難になってきていると述べました。まだ他者に対する考え方を形成することの重要性を述べ、すべての性別を対等に考え、尊重することが最終的にジェンダーに基づく暴力をなくすことにつながると語りました。
このイベントでは様々な講師によるジェンダーに基づく暴力に関するプレゼンテーションや講演が行われました。CTA の女性エンパワーメントですは、この国際キャンペーンに参加して、女性と少女に対する暴力撤廃のための国際デーである11月25日から国際人権デーである12月10日までの16日間、ジェンダーに基づく暴力に反対する活動を行っています。Making the students to participate in different competitions such as poetry, drawings, and essay writings on the gender-based violence topic. And at the settlement level, we are partnering with the Regional Tibetan Women Association, and they are carrying out activism for the 16th day on different activity. And at college level, we are collaborating with the Dalai Lama Institute of Higher Education, and where they are screening movie related to gender-based violence, and also they are hosting flash mob dance and reels competition, and they are also having a function on the 10th December, which is marked as the Human Rights Day. On 4th December, we are having a event at the Mackler Square for 4 hours, where we have flash mob dance and we have information booth. We have a mural drawings which will be drawn on the canvas related to the issue. 11月19日金曜日、内閣事務局が発行した計画書によりますと、ナムギャル・チュルプ博士が2021年12月1日付ではワシントン DC のダライラマ法を米国大洋部事務所の代表に任命されました。皆さん、先週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回会いましょう。良い平日お過ごしください。